あーでも気持ちわかるな。焚き火してこれやったらご飯いいやつだね。焚き火当たってもこれすらもめんどくさくない
HJ 타기비가? 저도 우리 길. 길이에요.
るだけ。スープご飯。なんか最初の1ヶ月は成田に